この手順ではゴールドスプリットトークンをスプリットする方法を説明します。スマートウォレットでスプリットプロセスを開始する前に、スマートウォレットアプリケーションが最新バージョンであることを確認する必要があります。最新バージョンでない場合は更新します。また、スプリットコインはウルティマトの全ての取引でガスとして使用されることを思い出させていただきます。スプリット関連を含む全ての取引を行うには、ウォレットに少なくとも5500スマートが必要です。更新後、当社のチャンネルが紹介する適切な手順を使用して、DeFi 個人アカウントからゴールドスプリットトークンを引き出してください。次にウォレットを開き、利用可能なトークンのリストからゴールドスプリットを選択します。画面が開き、残高と取引履歴に関する詳細情報が表示されます。画面上にはスプリッティングボタンも表示されます。このボタンを押してください。画面に表示される各項目を個別に検討してみましょう。マイゴールドスプリッツ、残高上のゴールドスプリットトークンの数、トータルサプライゴールドスプリッツ、ブロックチェーン内のゴールドスプリットトークンの合計数、デイリーリワード、ゴールドスプリット保有者に配布されるウルティマトークンの毎日の数、カレントブロック、ブロックチェーン内の現在のブロックの表示、最終ブロック、現在の半減期間の最後のブロックを表示します。マイエスティメイトとリワード、スプリッティングに参加できるすべてのスプリットの補修の概算値、どのトークンがスプリットプロセスの準備ができているかを確認するには、マイゴールドスプリッツをクリックしてスプリットディテイルズセクションに移動します。どのトークンが補修を受け取る準備ができているか、どのトークンがまだできていないかがわかります。タイマーには補修を受け取る機会が利用可能になるまでの残り時間が表示されます。トークンをスプリットプロセスする準備が整うと、トークンが緑色に変わります。スプリッティングセクションに戻るには画面の左上の矢印をクリックします。ゴールドスプリットトークンがすでに熟している場合は、そこでブロックチェーンから補修をリクエストできます。補修を請求するにはクレームリワードボタンをクリックします。スプリットプロセス確認画面が開きます。そこには次の情報が表示されます。スプリットプロセスの準備ができているゴールドスプリットトークンの数、1ゴールドスプリットで受け取るウルティマの金額、トータルサプライスプリッツ、ブロックチェーン内のゴールドスプリットトークンの合計数、ネットワークフィー、スマートの手数料についての注意項目、1万スマートに達する可能性があります。残高のスマートが少ない場合、コントラクトに必要なエネルギーが不足するため、ブロックチェーンによって補修の請求が満たされない可能性があります。したがってスマート残高が余分があるように補充することをお勧めします。コンファームをクリックして補修リクエストを確認します。補修が正常に請求されたことを示すメッセージが表示されます。結論として、製品を使用する際に知っておくべきルールに注目していただきたいと思います。ゴールドスプリットトークンのいずれの送信トランザクションは、たとえそれが1000分の1であっても、全てのトークンの弱いをリセットします。異なる時期に入金したゴールドスプリットトークンがウォレット内にある場合は、異なる時期に補修を受け取る準備が整います。ゴールドスプリットトークンの最低の弱いは20時間であるため、補修を請求するときに、その準備ができていないトークン、発行後20時間未満がある場合、それらのトークンは補修として受け取る可能なトークンとともにリセットされます。スマートウォレットでのスプリットプロセスについてご質問がある場合は、サポートチームにお問い合わせください。喜んでお手伝いいたします。